なぜこの舞台が作られたかってことなんです。今日のテーマは清水寺。行ったことない方はもちろん、行ったことある方も目から鱗の知識満載です。ミッション、綺麗な水を探せということで、ちょっとアウトみたいな感じで言えないです。オシムジャパンじゃないんです。ポクポクハロー YouTube、 神社仏閣マニアの山です。今日は後ろをご覧ください。ミスジの滝が流れております。見たことあるんじゃないでしょうか。これは清水寺にある音羽の滝と、柄杓を伸ばしてですね、あの滝の水を持って手を洗ったりすることによって願いが叶ったりすると言われているこの音羽の滝の前にやってきました。今日なんですけれども、清水寺、皆さんご存知かと思いますが、この清水寺がどういう歴史をたどって現代にまで至ったのかっていうことを、この神社仏閣マニアが清水寺の各場所にある見どころを回りながら分かりやすく説明していきたいと思います。ということで早速参りましょう。まずは第1章ということで、清水寺の創建の話をしていきたいと思います。清水寺はなぜここに作られたのか、その話をするために音羽の滝の前にやってきました。まずちょっと音羽の滝見ていきましょう。さあ、これが音羽の滝です。本とかいろんなところで見たことあるんじゃないでしょうか。清水寺も特に重要なところだと思います。まあ、こんな感じで、滝というほどの太さないのが実際のところですけど、まあ、水が3筋流れているという、そういう滝なんですね。皆さん、まあ、ちょっと あんまり顔を映したらよくないと思いますが、眺める柄杓を用意してですね、あの水をすくうと。で、あれで手を洗ったり、口を清めたりするということによって、まあ、なんか願いを叶えたりする。まあ、そういう話でされているっていうのが、この音羽の滝ということになります。さて、これが、音羽の滝の一般論なんですけれども、じゃあこの清水寺というお寺はなぜここに建てられたのかということを話していきたいと思います。結論から言うとですね、清水寺がここに建てられた理由はここに滝があったからです滝があったからお寺を建ったということなんですね。どういうことかということなんですが、もともと清水寺建てられたのは奈良時代の終わり頃、778年というふうに言われているんですけれども、このお寺を建ったのは延鎮っていう人なんです。延鎮って言っても、あの天台宗の延鎮じゃないです。その延鎮じゃないんですけれども、奈良の小島寺っていうお寺、あんまイメージないんですが、まあ、飛鳥の方にですね、小島寺ってお寺があるんですが、その小島寺の僧侶に延鎮っていう人がいたんですね。で、その延鎮っていう人がこの清水寺を建てたんです。で、ある時ですね、延鎮が寝てましたと。小島寺というお寺に寝てたところ、夢枕に白髪の老人が現れましたとどうしたということなんですけど、その白髪の老人にこう言われました。お前はと、北の方に歩いて行って綺麗な水を探しなさいというふうに言われたんですねミッション、綺麗な水を探せということで、延鎮は、あ、わかりましたってことで、じゃあ北の方にどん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 歩いていきます。当時の奈良から80キロぐらいかかったんですけど、この清水のあたりにこうやってやってきました。で、そうしたら今でこそこんな感じで整備されてますが、ここら辺にはもともと結構大きな滝があったんですよ。で、延鎮は、あ、滝がある。これこそ探し求めていた水だっていうふうに思ったんですね。この滝に近づいてみたら、その滝に修行をしている人がいたんですね。で、誰ですかということで声をかけてみたら、これこそが夢の枕であった老人だったという話なんですね。ああ、なんか日本の昔話によくありそうな話だなってことですけど、夢枕にいたその老人っていうのがこの滝で実際修行をしていたと。で、延鎮が、こんにちはと、どうしたんですかっていうふうに聞いたら、あなたを待っていたよみたいな感じでこう会話があって、ここは素晴らしい場所であるからここにお寺を建てなさいということを言われて、で、その延鎮という人がここにお寺を建てたということ、これが奈良時代の終わり頃の話なんです。だから清水寺が建てられた由来っていうのはまさにここなんです。ここに昔バーって滝があったと、綺麗な水を探し求めていた、若さの泉じゃないですけどね、水を探し求めていた延鎮がここに滝があるということからここに創建されたということなんです。さあ、で、この滝なんですけど、もともとはさっき言ったように結構大きな滝がありました。平安時代京都の町からこの清水の滝っていうのは結構見られたらしいです。今でこそ当然建物とかいろいろあって見えないんですけど、昔は滝が見えたっていうぐらいここ大きな滝があったんです。もともとは一筋の滝でした。一筋の滝だったんですけれども、ある時からがこんな感じで三筋に分けられるようになりました。で、なんで三筋に分けられてるかってことについては、まあ簡単に言うと滝行線、滝にバーって打たれてる滝行っていうのが修験道の修行とかで流行っていったんですが、修験道で皆さんいっぱい滝行したいので、滝が一本だと吐けないと。要するに一人がこうやって1時間デートすると、じゃあ一人1時間やります、次、はい、次の方どうぞ、でまた1時間ですみたいな感じで、めちゃくちゃ時間かかるということなんで、滝を3つに分けて3人同時に滝行ができますよっていうふうに三筋に分けられたっていうふうに言われております。さあ、これが音羽の滝、奈良時代清水寺が創建された話をしてきました。さあ、次、この奈良時代に創建された清水寺なんですけれども、当初はかなり小さいものでした。つまり延鎮が一応お寺建てたんですけれども、当時は草庵みたいなちっちゃなお堂を建てて細々とまあ修行とかをしていたって、そんなお寺としてスタートしたのがこの清水寺なんですね。さあ、ちっちゃかった清水寺が発展する基礎が築かれます。
この清水寺に帰依して多大なる寄進を行った人がいるんです。その人のところに向かっていきたいと思います。音羽の滝から30秒ほどキロの方向に向かって歩いて、こんな石碑がありました。なんか難しい感じに書いてありますね。ちょっと見ていきましょう。ここ北天の湯と書いてあって、これなんか知らないお母さんとかが子供に聞かれて困る感じに並んでますよね。ママこれなんて読むのって言われたら、これあれだよ、アールイダオって、でこれハボールだよみたいな感じで、ここばかしがちな名前だと思いますが、これはですねアテルイって言います。アーテルイと、これ手って読むんだって感じですよ。でこっちはモーレ、アテルイとモレっていう風に書いてあるんですね。でこれ何かってことなんですが、この石碑の隣にこんな感じの検証碑と書かれたものがありました。ちょっと読んでいきましょう。8世紀末頃、日高見国伊沢、今の水沢を本拠として恵比寿の首領アテルイは、中央政府の数次にわたる侵略に対し十数年に及ぶ奮闘も虚しく、ついに坂の上の田村麻呂の軍門に下り、同胞のモレとともに京都に連行された。田村麻呂は敵将ながらアテルイ、モレの武勇人物を惜しみ政府に除名嘆願したが入れられず、アテルイ・モレ両雄は802年河内の国で処刑された。この史実に鑑み、田村麻呂回帰の清水寺境内にアテルイ・モレ顕彰碑を建立すという説明を読んでいきましたが、つまりこのアテルイとかモレっていうのは当時の東北地方、まさにこの石碑のここ枠分かりますか、これ実は東北なんですよ。これ青森県ですね、津軽とか下北とかの半島だと思います。これが東北なんですけど、東北地方に平安時代の初めの頃にいた、まあ、恵比寿、まあ、教科書とかでやったんじゃないでしょうか。日本政府に従わなかった東北の人たちと理解してるんですけど、そのアテルイっていうのはその族長です。で、モレっていうのはその副将です。だってこの二人は恵比寿の偉い人だったってことなんですね。で、そんな恵比寿を征討するということで、中央から派遣されたのが、皆さんおなじみの坂の上の田村麻呂。まあ、のが多い。のがめっちゃ名前に入ってる、坂の上の田村麻呂なんですけれども、坂の上の田村麻呂が征夷大将軍に命じられて、東北に派遣されたと。で、このアテルイとかモレと戦って、で、勝ちました。で、このアテルイとモレっていうのが、東北地方から京都に連行されました。で、さっき書いてありましたが、坂上の田村麻呂っていうのは、この二人、確かに敵だけど敵ながらあっぱれと、すごい武勇を持ってる。すごい人だからぜひ殺さないでくれと。むしろ東北地方に再び派遣して、まさに日本の政府の側で東北地方を統治するような人にしたいんだっていうふうに坂上の田村麻呂は考えました。しかしながら時の政府は、いやいや、それはダメだと。あいつらはあんなとこ話したらどうせまた暴れると。そんなのは虎を野に放つようなものだっていうことで、結局この二人は坂上の田村麻呂の除名嘆願入れられずに、河内の国。まあ、平方なんですけど、枚方で処刑されてしまったという二人なんですね。で、今までの話聞いて、分かった。で、清水とどう関係あんのってことなんですけど、今出ました。名前が出ましたが、坂の上の田村麻呂っていうのが、この清水寺に対して多大なる寄進をして、まあ、今みたいな大きなお寺としての清水寺の基礎を作った人なんですね。だから坂の上の田村麻呂、ゆかりのお寺ということで、この碑があるということなんです。さあ、じゃあこの坂の上の田村麻呂と、この清水寺っていうのはどういうつながりがあるかってことを説明していきましょう。先ほどの石の奥にやってきましたが、ご覧ください、雄大な自然が広がっております。あちら側、あれは東山36峰って言ってですね、京都の東側には36個の山が連なっていると言われているんですが、そのうちの一つ音羽山という山があります。ここは音羽山の中なんですね。要するに、さあこの森に来たのは単純に僕がリフレッシュしたいからではなくて、坂の上の田村麻呂の話に関係があるからです。ある時ですね、坂の上の田村麻呂は妻がいたんですが、その妻が妊娠していました。ただ当時は結構流産とか多かった。だから坂の上の田村麻呂としては、いや、なんとかちゃんと子供生まれてほしいなと思ったんですね。でそこで当時ですが、鹿の胎児、鹿の赤ちゃんっていうのを捕まえて、それを妊婦に食べさせればちゃんと子供生まれるみたいなことがまことしやかに言われていました。本当かどうかわかりません。言われてました。言われてたので、坂の上の田村麻呂が、よし、それだったら京都の山行って、なんか鹿でも捕まえてくるかみたいな感じで馬に乗って弓矢でも持ってたんでしょう。で、こうやってパカラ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 って言って、この山に入ってきたんですね。で、あ、鹿がいるみたいな感じで、こうピュッピュッピュッみたいな感じで、まあ鹿を飼ったりしてたんです。ただまあ赤ちゃんはまだ捕まえられなくて、いや、でも赤ちゃんいねえなと。胎児要するに妊娠してる鹿じゃないといけないわけですから、でダメだなみたいな感じで、どっかいないかなみたいな感じで、こう山の中こうどんどんうろうろしてるわけですね。そうしたところ、この山のところにはもうすでに清水寺ありましたよね。ありましたから、そこにエンチンがいたんですが、坂の上の田村麻呂はエンチンに会いましたと。あ、誰か人いると、あ、こんにちはってこう言って、でエンチンが、
あ、こんにちは。どなたですか。私、高野村田原本と申します。あのですね、今私妻がいるんですけど、その妻が妊娠してますと。で、妻妊娠してるんですけど、最近流産多いじゃないですか。だからちょっと鹿の赤ちゃんをですね、今捕まえようと思ってこの山入ってきたんですよ。で、鹿何匹かこうもう捕らえてるんですけど、ちょっとね、赤ちゃん持って鹿がいないんですよねと。だからちょっとまだやろう、鹿狩りしようと思ってますみたいな感じで言ったって。そしたらエンジンが、お前あかんでと。あまり何言ってんねんと。要するにお前自分の赤ちゃんちゃんと生まれてほしいって言ってるけど、鹿の赤ちゃん殺して自分の赤ちゃんなんてそんなんおかしいと思わねえかと。動物みんな同じ価値あるんだと。他人の赤ちゃん犠牲にして自分の赤ちゃんだけ無事に出産すればそれいいんかと。お前何言ってんねんみたいな感じで、まあこんな風に怒られたことが知りませんが、まあ諭されたんです。要するに鹿狩りなんかやめなさいと。そんなん良くないからと。お前何言ってんあかんでと。でそれやったら、今この清水寺に観音菩薩、千手観音っていうのは今こうお祭りしてるから、これ千手観音に拝んでもらったらもうちゃんと赤ちゃん生まれるわと。そんな鹿なんて絡んでええわというふうに言われたんです。でそしたら坂の上田村丸が、ああそうですかと。なるほど、確かにおっしゃる通りでございます。いやー、エンジンさん素晴らしい、まさにそうでございます。いやー、本当に素晴らしいわ、このお寺。ちょっとこのお寺寄進させてもらいますわみたいな感じで、この清水寺っていうのに坂の上の田村丸が多大なる寄付とか寄進とかをしたんですね。それで今大きなお寺としての清水寺の基礎が築かれたということなんです。さあ、ちょっと話が長くなりましたが、要するに今まとめますと、坂の上の田村丸が森でエンチンと出会いましたと。でエンチンに、感銘して清水寺に多大なる寄付をした。例えば今の本堂、まあ本堂は今は江戸時代の再建ですけれども、あの本堂とかもあそこに初めて建てられたのが坂の上の田村丸の頃だっていうふうに言われていますが、ああいう建物とかいろいろ寄進したということで、この清水寺の発展の基礎を築いた。これが坂の上の田村丸なんです。だからその坂の上の田村丸とゆかりのあるアテルイとかモレ、東北の恵比寿の英雄たちの碑がここに建てられているということなんですね。さあ、ということで第2フェーズ、坂の上の田村麻呂による清水寺の流世という話をしてきましたが、次はですね、いよいよ皆さんおなじみの清水の舞台の方に登って、平安時代の後期になって、清水寺っていうのが紫式部だ、清少納言だっていう、そういう貴族はもちろんのこと、庶民までもがこの清水寺にある観音菩薩、観音様っていうのに対する信仰が厚くなったって話をしていきたいと思います。さあ、ちょっと話それるんですけど、これ見てください。これいわゆる掛け作りっていうことで、釘一本も使ってないというふうに言われてですね、木を見事に組んでこんな感じの舞台を作ってる。ちなみに高さですが、だいたい13メートルあります。でこの高さ、清水の舞台から飛び降りる、まあ厳密には飛び落ちるっていう単語を使ったんですけど、話後でしていきますが、高さ今のうちに実感しておいてください。さあ、ということで舞台の方上がっていきましょう。さあ、ということで続いてやってきたのが清水の舞台です。皆さんご覧ください。おそらく日本で一番有名な光景と言っていいと思います。舞台こんな感じで、まあ傾いてるんですよね。ここ傾いてて、まあ要するに雨が降った時に水がバーッと向こうに行くように傾いてる、まあそんな清水でですね、この建物ちょっと話は取れるんですけど、うんちく紹介させてください。それはですね、この仕留め戸あるんですけど、仕留め戸のここにですね、何か金具がついてるの見えるでしょうか。さあ、仕留め戸のここにですね、見えますか、これ何ですかってことですが、これセミです。ちょうど夏なんで今、まあ時期なんですけど、セミが、金具としてつけられております。一つだけじゃなくて、ここにもセミの金具がつけられていると。あるいは、ここにもセミの金具がつけられておりますということで、セミの金具があちこちにあるんですが、でこのセミなんでいるかってことですが、まあ、これいろいろ諸説ありますが、一つの説明だと、これは不審者の侵入を防ぐためと。セミはでかい声で鳴きますよね。でかい声で鳴くってことから、いわゆるサイレン、ブザーみたいな役割を果たすということで、変なやつが入ろうとしたらセミがミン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 鳴いてくれるっていうような話があります。さあ、ということでだいぶ話が逸れてしまいましたが、じゃあ平安時代流盛した清水寺という話をしていきましょう。ここは清水の舞台、再びやってきましたが、清水の舞台というのは実は清水寺のこの建物が作られた当初からあったものではありません。いつ頃この清水の舞台が設けられたかってことは記録が残ってないので分かっていないんですけれども、枕の草子、つまり清少納言が書いたあの大ベストセラーと思いますが、枕の草子にはですね、この舞台の話が一回も出てこないです。清少納言というのはこの清水寺が大好きで、何回も何回もここ来てるんです。ここ来てですね、いろんな清水がなんじゃかんじゃかんじゃっていろいろ書いてるんですよ。いろいろ書いてるくせに、この舞台のことは部の字も出てこない、部の字も出てこないってことから、どうやら平安時代の中期です、枕草子が書かれた千何年という時だと思いますが、あの頃にはこの舞台はなかったってことなんです。でこの舞台が建てられたのは平安時代の後期から鎌倉時代にかけてなんじゃないかって言われているんです。さあ、ここから問題なんですが、なぜこの舞台が作られたかってことなんです。
インスタ映えのためではありますよねインスタ映えのためじゃないので、じゃあ何のために作られたかってことなんですが、もちろんこれ明記されてるわけじゃないんでわからないんですけれども、おそらくこうだろうというふうに考えられているのが、手狭だからですね手狭になったので舞台を作ったってことなんですよ。でその手狭になった理由なんですけれども、理由に迫るためにこちらにやってきました。さあこれ清水寺の境内の中にある神社、ご存知の方も多いんじゃないでしょうか、自主神社って言います。自主神社、まあ要するに、ちょっと今書いてありますが閉門っていうふうになってます。ちょっと今夕方撮ってるんで中入れないんですけど、縁結びっていうことで有名な神社です。もともとこの清水寺が建てられる前にですね、この辺り、八坂郷っていうふうな名前で言われたんですけど、八坂郷の産砂神って言ってですね、この八坂郷を守ってる神様をお祭りしていたのがこの自主神社ってことで、これは昔からあったんですね。清水寺の創建よりも前にあった神社ということなんですが、平安時代も後期になると貴族のみならず庶民いろんな人からこの清水寺っていうのは、盛んに信仰されていろんな人が参詣してきました。なのでわーわーわーって人がごった返しになったんですね。だから後ろにこんな本堂ありますが、この本堂じゃ足りないと、この大きさだととても入りきりませんよっていうふうになったんです。なったと。よしじゃあ本堂拡充しようということで、こっちの方に拡充しようとしましたが、ここに自主神社があります元からあるんですよ、自主神社が。なのでちょっとどいてくれっていうふうに言いたいんですけど、どいてくれとも言えないわけですよ。だって元からあるから。しかもここの地域を治めてる神をお祭りしてる神社なんで、ちょっとアウトみたいな感じで言えないです。オシムジャパンじゃないんです。アウトとか言えないんですけれども、じゃあどうしようかってことで、じゃあしょうがないから奥の方に舞台みたいなのを作って、そっちの方で敷地を拡大して、で人々を受け入れようっていうことで作られたのがさっき見てた舞台ということ、っていう説があります。ああなるほど、舞台ってそういうことなんだ、手狭だから作られたんだと。なんか意外と理由シンプルだったなということだと思います。そういう意味では、清水行ったことある方だったらこの自主神社来たことある人も多いと思いますが、自主神社来るためには清水寺に入んなきゃいけないんで、清水寺入るために拝観料も払わなきゃいけないんですが、なんでよと、自主神社だけ行きたいからちょっと自主神社だけちょっとどうにかしてくんないかみたいな思った方いるかもしれませんが、もし自主神社がここになかったら、別の場所にあったら、今ある清水寺の舞台、日本の代名詞みたいになってるあの舞台はなかったかもしれないということなんで、自主神社様にはある意味ここにいてくれてありがとうということもぜひお参りしておいてください。さあこれが平安時代後期でした。人がごった返しになりました。人がわーって集まったので敷地を拡大するために舞台を作ったっていう話をしてきました。次は江戸時代の清水寺の話をしていきたいと思います。時代がだいぶ飛びますね。江戸時代の清水寺ですが、一言で言うといろんな人が参詣しました。すごく賑わいましたっていう話なんですが、その賑わいの様子をですね説明するためにまた再びここにやってきました。清水の舞台です。今日舞台使いすぎだろうと、舞台の依存度この動画高ないっていうの思われたかもしれませんが、今日は舞台に頼ります。でこの舞台、清水の舞台から飛び降りるっていう、ことわざであると思いますが、この清水の舞台っていうのはこれのことです。ここから飛び降りるっていうことなんですね。高さは13メートルと言われています。13メートル飛び降りるんで、死ぬか死なないとしてもかなり重大な怪我を負うことは間違いありません。でこの清水の舞台から飛び降りるっていうのは何もことわざだけの世界じゃなくて、実際にそういう人がたくさんいたんです。でどれくらいいたかってことなんですが、記録に残っているだけでも235人の人が江戸時代の18世紀から19世紀の200年弱の間に235人ぐらいの人がここから飛び降りたっていう記録が残ってるらしいんですよ。そんな記録残ってるんだってことなんですけど、そうらしいんですよね。235人です。で皆さん、さあこれクイズなんですけど、じゃあどんな年代の人が飛び降りだと思いますか。若者かな、中年かな、あるいは老年かな、どれくらいの年代なんでしょうか。さあこれ結論から言うと若者です。 70% ぐらいが若者だったらしいです。で若者の中の男女比は男性の方が多かったっていうふうに言われております。でなんで飛び降りたかってことなんですよ。なんで飛び降りたかっていうと、この清水寺っていうのは千手観音本尊として、つまり観音のお寺なんですけれども、この観音の、いわゆる慈悲の心っていうのをここから飛び降りることによって、得ようという、ちょっと論理の飛躍がだいぶ華々しいのでちょっと理解できないところがあるんですけど、観音菩薩のその力を得るために飛び降りるって、そういうことが流行ったんですね。でさっき言ったように若者が飛び降りるというふうに言いましたが、クイズの2なんですけれども、じゃあここから飛び降りたのっていわゆる裕福な人が多かったか、あるいは貧しかった人が多かったか、どっちが思いますか。さあこれ結論から言うと、これは貧しい人が飛び降りるんです。大抵はここから飛び降りたのは貧しい人だったんですね。貧しい人で若い人で男性でっていうと、ちょっとなんとなくこうちょっとイメージつくかもしれませんが、要するにここから飛び降りるっていうのは簡単に言うと自殺ですよ。要するに当時、江戸時代でいろいろ社会の矛盾がありますよね。そういう矛盾があったと、嫌気をさした、鬱とかになったんでしょうか、なった若者
でしかも身分の低い人で、まあ、今も自殺率って男性の方が高いと思いますが、男性っていうのがここから飛び降りた、半ば絶望的になって飛び降りたっていう、そういうことなんですよ。あまりこれは嬉しい話ではないんですけれども、そういうのがある。さあということで、ちょっと話の流れがあれですが、いずれにせよ江戸時代、この清水寺っていうのは庶民からも多大なる信頼を寄せたってことなんですけど、庶民の信仰っていうのがこの清水寺の壁にですね残っているということなんで、その壁を紹介したいと思います。こっちは明るい話なんで安心してください。さあ今清水の本堂を出てきて、その本堂のすぐ横にやってきましたが、この木を見てください。この木、まあ、いわゆる投げ石っていうらしいんですけど、まあ、こう長くこうつながっているの見えますでしょうか。でこの木、皆さん何か異変ありませんか。まあ、もうアングル的に分かると思いますが、これです。この溝、これずっとこう続いてるんですね。この溝ずっとこうで続いてですね、でしかもこれここからこうやって向こうの方までこう続いてるんですね。ずっと続いてる。この溝何ですかねということなんですけど、これいわゆる俗説みたいなのがあって、それは弁慶がこうやって指でこうやって弁慶がこうやってやったところ、バリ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 っていう風になったっていう、そういう伝説があります。いやなんかそういう傷とかそういうの大抵弁慶にこう結びつけがちなんですけど、俗説って、まあそれはもちろん嘘で、これ何かっていうとですね、この清水寺にお百度参りっていうことで、こうやってこの清水寺の建物をこうやってぐるぐる回るっていうのが江戸時代に庶民とかにめちゃくちゃ流行ったんです。こうやって建物こうやって触ってぐるぐる、回るんですよ。この周りをね、回るんです。まあ、南無阿弥陀仏を唱えたかどうか分かりませんが、回るんです。で回るんですけど、夜にもやります。夜通しでやるんですよ。夜通しでやるんですが、夜暗くなりますよね。暗くなるから危ないじゃないですか、見えないので。だから危ないので、こうやってこの投げ石をこうやって目印にしながら、まあ、ここをぐるぐる回ったってことなんですよ。なんですが、その百度参り、まあ、要するに何回も何回もお参りするっていう時には、お参りした回数忘れちゃうので、こう木の棒みたいなのを持ってですね、木の棒でこうお参りした回数とか数えてるっていうのが普通だったんですけど、その木の棒をこうやってここにこう当てるんですね。こうやってガリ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 ってこう当てながらこう進んでいくっていうのが人々の姿ということだったんですね。だから棒が何回も何回も当てられたことによって、こんな結構深いところ、これ深さどれくらいですか、まあ、3、4センチくらいあると思うんですけど、3、4センチくらいの溝が開いてしまったっていうことなんですね。これほど多くの庶民がここをガリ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 と削りながらこの清水に参籠した。清水寺が江戸時代庶民からすごく信仰されたことを物語る溝ということになります。さあということで、江戸時代までの清水寺を語ってきました。で最後現代なんですけど、現代も清水寺っていうのはこんな感じで、まあさすがにもう6時過ぎてるんで人はまばらになってきましたが、たくさんの人でにぎわうようなお寺として今に至ってると、そういう話をして今日の動画は以上ということになります。で最後に清水の歴史とは関係ないんですけど、紹介したいのがこの場所です。逆光が凄まじくてすいませんが、これ逆光が出た狙いでもあるんです。どういうことかっていうとですね、これ西門っていうふうに言います。清水寺の玄関口である仁王門の次の門ということですが、ちょっと説明書き読んでいきましょう。ぐちゃぐちゃといろいろ書いてありますが、飛ばします。ここだけ、ここら辺ですね。拝殿風の優美なこの門からの京都市街西山の眺望は素晴らしい。直視門にも使われたが、絶景の楽中展望台とされ、かつ西山に沈む夕日の見事さに西方極楽浄土を感想する日相観拝所となったとも考えられるっていうふうに書いてあります。どういうことかちょっと補足すると、この西門ですが、ここら辺にこうちょっと座るような場所、軒みたいなのがあるんですね。でこの軒に座ってちょうどこれを見るんです。あの太陽、沈む太陽を見るんです。清水寺っていうのは京都の東の方にあるってことなんで、逆側は西です。で西には太陽が沈むってことなんで、こっからいい夕日を見ることができるってことなんですよ。であそこに座って、さっき日相観ってありましたが、あの太陽に思いを馳せながら極楽浄土を思い浮かべるっていうのが、まあ、僧侶の修行とかで結構行われたっていうことらしいんですよ。でなんで極楽浄土ってことなんですけど、極楽浄土正式名称西方極楽浄土って言います。西方極楽浄土、極楽浄土っていうのは要するに西の方にあるって言われたんですよ。あの太陽が遥か西にあって、あの太陽が沈んでいくと、あの沈んでいく方向に極楽浄土があるんだろうなっていうことを思い浮かべるために、あの沈む夕日を見ながらここに座って極楽浄土に思いを馳せると、そういう修行を行ったっていう場所なんですね。で今ではこのスポットっていうのは絶好の夕日スポットっていうことになっているので、皆さんもぜひ、まあ、夕方に清水寺来た時はこっから沈む夕日を見ながら、いろいろ思いを馳せてみるといいんじゃないでしょうか。さあ長らくの逆行お疲れ様でした。ということで今日は日本で一番有名なお寺清水寺の歴史っていうのを、時系列に沿って勉強してきました。皆様いかがだったでしょうか。
清水寺有名なお寺ですけれども、いろいろ調べていくと面白い出来事がたくさんあります。なのでもし皆さん清水寺来た時は、今日の動画で説明したような内容の場所を巡ってみて、清水寺の歴史に思いを馳せてみるといいんじゃないでしょうか。ということで今日の動画は以上です。ちなみになんですけど、清水寺は別に清水寺の七不思議を探そうっていう動画もやってます。こっちは割とコミカルにやってるので、ぜひそちらもご覧ください。ということで今日の動画は以上です。もしこの動画が良いと思った方はグッドマーク、あるいはチャンネル登録をぜひともよろしくお願いいたします。ということで夕日に向かってさよなら。向かってないけど。